こんにちは。美味しいものが食べたい。よしだよ。今日はね、スーパーうろうろしてましたらね、豚バラのブロック肉、結構安いのがあったんですよ。これ使ってね、豚の角煮作っていきましょう。ほんなら、いこうやか。はい、じゃあね、こちら、豚バラのブロックですね。これを下茹でしていくんですけどもね、このまま丸のままじゃね、まず鍋に入らないし、最初からね1人前ずつに切っておいた方が後が楽ですからね、どうだろうな、縮むことを考えるとこれ3人前ぐらいかな、4人前でも取れるんですけどもね、ちょっと僕は、たくさん食べたいのでね、3つに切りましょう。今もめんどくさいからまな板出さずにこのまま切ってますけどもね、これ非常に危ないですのでね、良い子は真似をしないようにしてくださいね。はい、3つに切りました。それではね、ここにまず最初に入るかな、これ結構たくさんありましたね。はい、並べていきます。はい、そしてね、ここへひたひたの水を入れていきます。はい、ちょうどねこうやって材料がかぶる程度、こんなぐらいの水加減でいいですよ。じゃあこれをね、蓋をしてよっ、これでね、水蒸気がこうバッと出てきますから、そしてからね、10分、茹でていきます。もちろん湯気が出始めたらね、弱火にしてくださいね。はい、今時間になりましたんでね、火を止めておきます。で、このインジケーターがねポコッと下がるまでね、このまま自然に放置しておきます。はい、火を止めてから、ちょっと粗熱が取れると、ね、このインジケーターがポコッと下がりますんでね、さあ開けてみましょうかね。毎回なんですけどもね、この圧力鍋の蓋開けるときってワクワクしません？僕だけかな。うわー、いい感じに煮えてますよ。じゃあね、ここから、味をつけてね、煮込んでいきますよ。はい、生姜なんですけどもね、皮ごと煮ていきますので、よく洗ってくださいね。そうですね、1ミリから2ミリぐらいのスライスにしていきます。はい、圧力鍋で煮た豚肉ですね、これをね一晩、冷蔵庫に置いといたんですよ。で、この中ねプルプルになってますけどもね、まあ冷やすメリットとしてはこういうね余分な油っていうんですかねが分離してくれるのでね、割とねこのなんていうんですかね、豚の角煮っていうとなんかすごく油っぽいイメージがあるじゃないですか。これがね少し軽減されるんですね。で、煮込んでいくわけなんですが、これから味をつけてね、なるべくね小さな、鍋の方がいいですね。そこへこの、ちょっとゼリー状になったね、おつゆ、なるべくこのね白い油が入んない方がいいですからね。はい、だいたい、こんな感じ、半分よりちょっと、かぶるぐらいの量ですかね。はい、そしてここへね、お醤油、みりん、酒からお砂糖、これを入れてね煮ていくんですが、さっき切った、生姜ですよね、これをねいっぱい入れていきます。もちろんお好みなんですけど、僕はねこの生姜が効いたやつが好きだもんですからね、たっぷり入れちゃいます。はい、ではね、これにさっき言った調味料をねラッと加えて、これもね本当に弱火でねコトコトと煮ていくんですよ。さあこんな感じでね煮えてきましたよ。本当を言うとね、これでもう一度冷めるまでね、じっくり、味を含ませてやった方が本当はいいんですけどもね、
ちょっともうお腹ペコペコです。食べちゃいましょう。このね、生姜が僕はねこれ大好きなんですよ。この煮た生姜がねめちゃくちゃ美味しいんですよ。これちょっとこれも一緒に食べてみましょうかね。はい、このおつゆもねかけていきましょう。なんかねこう緑のものがあると彩りは良かったかもしれないですね。今日はこのままいっちゃいましょう。はい、豚の角煮完成です。はい、じゃあねいただきます。の前にねからし入れるの忘れちゃいましたね。やっぱり豚の角煮はからしが必要でしょうね。はい、じゃあ改めていただきます。あれ意外と硬いぞ。お、めっちゃこんげ。口の中入れたらもうあっという間になくなっちゃいました。箸でねほぐすときにちょっとあれ硬いかなと思ったんですけどね。美味しいものを食べてる時って本当に幸せですよね。美味しかった。最初箸入れた時にね、あれちょっと硬いんじゃないのなんて思ったんですけどね、繊維と向きが逆向きに僕が入れてた、垂直に入れてたもんですからちょっと硬かったんですけどね、口の中入れた途端にふわふわっとこうほどけるようにしてなくなっちゃいましたね。トータルするとね結構な時間かかってるんですよ。一晩冷蔵庫入れて油を固めてそれを取り除いてとか結構めんどくさいことやってましたけどね。時間はかかるんですがやってることはすごく簡単なんですよね。これね本当に美味しい。もちろんそのねお酒飲まれる方お酒のあてなんかにはもう最高だと思いますしね、ご飯のおかずでもこれねめちゃくちゃ飯進むと思いますよ。弁当に入れてもいいですし万能ですよね。お弁当なんかに入れるとねちょっと油のところが白く固まるんじゃないかっていう不安があるんですけど、あれだけ長時間煮てますからね、余分な油は全部出ちゃってます。油に見えるところはもうなんて言ったらいいんでしょうね、冷めてもねそんなに油くどくないんですよ。ぜひねこれ皆さん作ってみてはいかがでしょうか。はい、いいなと思っていただけましたらぜひチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。今日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。バイバイ。